長里ゆうきのうさぎチャンネル。はい、どうも皆さんこんにちは、長里ゆうきです。本日はですね、ポートランドスローンズに所属しています杉田ひな選手について熱く語っていきたいと思います。では早速ですが、まずは杉田選手の個人成績をザクッと振り返っていきたいと思います。現在杉田選手は2023シーズン、これまでですね11試合に出場しまして、3ゴール2アシストを現在記録しています。 Google の公式情報だとそのようになっております。で、昨シーズンですね、2022年シーズンですね、23試合に出場しまして5ゴール4アシスト記録してます。ポートランドに移籍する前はですね、なでしこリーグですね、アイナック神戸レオネッサに所属しまして、2015年から2021年まで在籍して、93試合16ゴール、アシストの方は不明となっております。で、日本代表ではですね、36試合に出場しまして、今のところ2ゴールを記録しています。はい、ということですね。まあ、NWS でプレーをし始めてから、ゴールいやアシストに絡む機会がすごく増えたなっていう印象を受けております。実際なでしこリーグでプレーしていた時のプレーを見てたっていうわけでもないですし、一緒にプレーしたこともね、対戦したこともないので、実際どのようにプレーが変化したかっていうのをですね、日本代表の試合と、比べるっていう程度しかできないんですけれども、すみませんごめんね杉田、でも大好きだよ杉田。そう、大好きだから今こうしてね、杉田のことを取り上げてるんでございます。はい、なでしこリーグ時代と比較するとですね、これは完全にもスタッツですよ。スタッツだけを比較すると、もうね、なでしこリーグ時代にこう上げたゴールの半分をですね、もうポートランドで取っているということで、ここまでね、得点に絡む選手だと思っていなかったですね、正直。はい、でも実際にこうポートランドでのプレーを見てると、すごいこう伸び伸びプレーしているなっていうのを感じますし、あとはその杉田って呼んじゃダメだね、杉田選手って言います杉田選手の良さがすごい引き出されてるなっていう感じがします。現在だからポジションとしては、4-3-3 の右ウィングですね、右サイドのウィンガーとして出場しているんですけれども、どうなんでしょう、本人は真ん中やりたいのかなっていう感じはちょっと話をしていて伝わってきたんですけれども、でもウィンガーとして出場していることで得点に絡むシーンがすごく増えているのかなっていう感じはしております。はい、でどういう、得点を上げているのかっていうのを実際に見てみましょう。はい、こちらです、どうぞ。
はい、いかがでしたでしょうか。昨シーズンとですね、今シーズンのゴールをいくつかピックアップしてみました。これ、ね、こぼれ球に反応してこうゴールを決めるシーンがすごく多いなっていう感じはすごく持っていて、であとはですね、クロスに飛び込むシーンですね。でワンタッチフィニッシュを決められるっていう、その技術の高さ、そこはもうなんかすごい杉田選手の技術の高さがこう出ているなっていう印象はありますね。常にこうこぼれ球を狙っているよりは、そのボールホルダーに対していつでもこうパスを受けてシュートをこう狙えるポジショニングだったり準備っていうのをすごくしているなっていう、ね、映像からはそう、そのように伝わってきますし、でパスが来なかった時と、まあ、味方の選手がですね、そのシュートを選択した時にそのこぼれ球に対して常にこう反応するっていう意識をしているので、でそれで、まあ、シュートもですね、それなりにこうレベルの高い技術の高い選手が放ってるので、なかなかこうねキャッチできないシュートだったりっていうのを打ってる印象があるんで、それでね、なんかこうマジックかなんか使って、磁石かなんか使ってこうボールを引き寄せてるのかなっていうぐらい、こう杉田選手のところにねこぼれてくるので、ボールが、でそれでね得点してるシーンがすごく多いなっていう印象です。他のゴールが、あれ今何ゴールピックアップしたのかちょっと覚えてないんですけれども、他にも一つだけあれですね、流れの中から左足でちょっと運んで打ったシュートも良かったんですよね。ああいうシュートは結構ね打ってるんですよ、試合中杉田選手。でもね、結構そのキーパーの構成部に阻まれるというか、そのキーパーの構成部をこう演出するシュートを打つのが上手いなっていうところもちょっと思ってて、すごいスーパーセーブですよ。キーパーのこうスーパーセーブ引き出すみたいな、そういうシュート打つんですよね。あれはすごいなって思うんです。逆にそれ普通決まるだろってやつをキーパーがものすごいファインセーブで防ぐみたいな。で私たちと試合するときにそういうセーブすごく多いなっていうですね。私たちのキーパー、アメリカ代表のキーパー、アリッサ・ネアがですね、杉田選手のそのスーパーシュートをですね、バーンって弾くんですよ。多分それに2本ぐらいあったと思うんですね、過去対戦した試合で2本か3本ぐらい。それをこう間近で見てて、わそれアリッサ取るんだ、弾くんだ、杉田そのシュート、決めてほしい、なんか対戦相手なんですけど、それ普通入るよねみたいなそういうシュートをこう放つんで、すごいなって思いながらいつも見てます。はい。で、まあ、得点シーン以外にもですね、アシストをしたりですね、すごくねチームの得点源になってるなっていう印象ありますし、まあ、ポートランドはですね、技術の高いレベルの高い選手が揃っているので、そのゲームの理解度っていうのもある程度やっぱり高いチームですし、その中でやっぱプレーをしてるんで、私と比べてあれですけど、私のチームの状況と比べたらもう天と地の差ぐらいあるので、まあ、ポートランドであれだけね、いい選手たちに囲まれて、で、さらになんか杉田選手のね、良さがこう、引き出されてるっていうのを見てて、応援したくなる選手というか、もっともっとこう、活躍してほしいなって思える選手の一人でございます。はい。で、まあ、スルーパスとかね、結構出してるんですよ、試合中も。で、この間の試合もですね、あったんですけど、よくこうスミス選手、アメリカ代表のスミス選手がポートランドにいるんですけれども、スミス選手のこう動き出しを常にやっぱ見てますし、でスミス選手も杉田選手に対してすごいスルーパスをこう要求してるなっていうのを他の試合も見ててもそうですし、まあ、画面からでももっと、ね、ここに出して、今のこのタイミングで出してみたいな感じのことをスミス選手が杉田選手にこう要求してるシーンとかも映ってるので、ね、そうやってね、フォワードのね、ストライカーの選手にそうやって要求されるっていうことは、すごい認められてる、証拠でもありますし、ね、そういうパスをね、出せる機会があるっていうのは、すごい、なんか個人的にはすごい羨ましいなと思います。まあ、もちろん技術の高さはですね、もう言うまでもなく、私の中では、日本人選手で一番技術のある選手かなっていうふうに思ってますし、左利きですしね、で左右両方蹴れますし、正確なキックもそうですし、得点力が高いですし、クロスに飛び込む感覚っていうのを持ってますし、ドリブルで1対1で抜く、ね、力も持ってますし、そのゲームを読む力ですか、状況に応じて自分が何をすべきかっていうのを
いう選択をすごく的確にできる選手だなっていうのも思いますし、あとはそのオフザーボールでのその動きに関してもそうですし、味方と敵のことをちゃんと見て読んで自分の位置だったりとか走り出す場所だったりっていうのをすごく決めてるなっていうのも感じますし、だからこそそれによって相手選手がこう釣られて他の選手が不意になったりだとか、その動き出しによって相手の陣形が崩れたりだとか、でそういう動き出しができる選手だなって思っていて、だ代表だとウィングバックで出ることが多いじゃないですか。だとウィングバックだと結構ね仕事が違うんですよね。ウィンガーと433のウィンガーと361 の, ウィングバックだとかなりやっぱ仕事が違うので、なんか杉田選手の良さが代表だとあまりこう生きてないなっていう感じはちょっとあって、システム上そこは仕方ないのかなっていうところはあるんですけれども、でももう少しなんか代表の中でこうポートランドでやってるような活躍ができたら、その代表チームにとってもすごくプラスになるなっていうのは見てて思いますし、そこがすごくね杉田推しとしてはすごくっていうこうね感じになっているところでございます。はい。まあでもね、真ん中で出てもすごくね攻撃も守備もリードできる選手だと思いますし、まあこの間ね先週ですかね、ポートランドと試合がありまして、試合後に1時間ぐらい話したんですけれども、まあそのね話をしている中でもサッカーに対する理解度であったり、まあ、それ以外の部分ですよね、そのプロ選手としてだったりだとか、まあ、代表選手代表チームとしてあるべき姿とか、そういったところもしっかりこう理解している人間としてちゃんとしている選手だなっていうのは感じたので、まあ、この動画内では語りきれないところはありますが、今大会の、女子ワールドカップはですね、杉田選手しかおさんぐらいの勢いで、杉田選手のプレーに注目していきたいと思います。皆さんもですね、ぜひ杉田選手のプレーを見ていただきたいと思いますし、そこに注目して試合を見てほしいなっていうふうに思います。ただ日本では放送が決まってないので、FIFA プラスですかね、そこに行けば多分見れると思うので、またそこでねいろいろ、杉田選手のプレーや杉田選手のですねプレーについて、そこでもまたなんかいろいろ分析できたらなっていうふうに、思います。はい、杉田ひなの推し活第1弾、としまして、YouTube 動画アップさせていただきました。はい、ここまで見てくださった皆さんですね、多分私のことが大好きだと思います。それか杉田選手のことが大好きだと思います。なのでこれからも杉田選手情報アップしていきますので、ぜひぜひチャンネル登録、いいねのボタンの方ぜひぜひよろしくお願いいたします。ではまた。